毎度ご乗車ありがとうございます。このバスは西循環コースの左回りでございます。次は市民プラザ門前、市民プラザ門前でございます。お客様に申し上げます。運転には十分注意しておりますが、事故防止のためやむを得ず急ブレーキをかけることがありますので、走行中は席をお立ちになりませんようお願いいたします。次は中央1丁目、中央